他の者に力を。負けるわけにはいかん。力が。どうやら私の負けらしい。力による統一に何のどう言おうとも、結局貴様らも、私と同じなの。我々は、力に溺れた征服者にはならない。絶対に。この衛兵団長の肩書きは、伊達じゃないわ。ディゴスを倒し、ラングリッサーを取り戻したものの、それは、新しい力、使いこなせるかしら。女神様からの新たな使命ですね。
こ
の町には。しかも聞き迫る。左右から何か来るぞ。何？それでこのままでは我々何か石棺を打ち破るものでもあればよいのだが。あの化け物たちは、我が命に従い、その姿を現せ。我が命に従い、その姿を現せ。かの者に力を。かの者に力を。かの者に力を。